今日は交差取りだって言うんですけどね、あの僕が思ってるのは自分の身の安全が一番大事だから、殺されちゃったら何もできないっていう、それだけなんですよ。だからまあいいや、じゃあ要は こう交差取り来てすごい力で持ってきて、ね、僕がやるのはこの手は何もしないの、引っ張り込むか押し付けてくるか。だからこの手をやっつけようと思わないで、この手が大事で、自分の身を守るって意味、この手から身を守んなくちゃいけない、この待ってたら来ちゃうんだから。だからそのためにこういうふうに転換するとか、この手を防ぐために入ってくるとか、そういう形でしょ。あのこの手は何もしないけど、この手はやるの、だからこういうふうに、まあそういう話で、でまあ、こういう裏に入るとかね、そういう全部そういう話で、何のためにやってるかっていうと、まあ J 先生もいろいろそういうあの、こういう台頭してるからとかってそういう話もあったんだけど、いやあの要はこの手から守りたい、でさよならってこうさよならって安定していたい、自分がねやられないように、やられちゃったら何にもできないって言ってんだけど、やられちゃったらどうしようもないの、だからやられないように資格からなんか自分がやられないように安定してるって、そういうことね。で最初はこういう入り身投げ、簡単ですから入り身投げ、後ろに入ってこうね、でさよならでもいいんだけど、さよならって、ね、僕ついてきてくれた、そういう感じね。それでそれがわからないとね、多分何にもできないんですよ。あのそれが大事なんですよ。あのこの手をやっつけろ、あのなんだかな、優先順位が分かんないで、この手をやっつけたって意味がないんだから、これやられちゃってるんだから。だからこの手をやっつける目的は、この手を止めるためにやっつける目的じゃないといけない。でだからそういう話ね。だからこう来て、で上から下で自分が安定してるのが優先。あの崩れて崩れるのは大事じゃないってこと、ま、自分が安定してるってこと、ね、安定して一番いい形、そしていつでもさよならできる、そういう話ですから。じゃあ後ろに入る、こういうね、後ろに勝手に倒れたって、そういう自分は安定してんだけど勝手に倒れちゃった、そういうのを意識して、ちょっとじゃあ、自由に動いてちょっとやってみましょう。彼が来るじゃん、で強い人が来るのね、でやばいってこういうふうに自分の中心を守って、やばいっていう言葉を使ってんだけど、いや危ないってね、そういう感じで、やばいって、僕は やばいって言葉使っちゃってね、やばいってこういうふうに、これ見えなく隙間からこう見てんので、自分の身の安全のところに行ってんので、安定してんので、こうやって小さくなるの必要もあるかもしれないし、なんていうのかな、なるべく小さくして、こう相手が来たら、やばいって、あやばいって、こうね、あちょっと失敗やばいって、こういうふうにやばいって、何しろやばいって、そういうことの方が優先。相手をやっつけるのは意味がないよ、強いんだから、やばいって、こうやばいって、そういう感じね。で自分が弱いと思ってんの、だからなんていうのかな、逃げてんの。逃げちゃいけないんだよ本当はね、合気道だからね。でもみんなそういう最初のその優先順位をテクニックを教わって、強く自分が強くなってやっつけて相手をやっつけるって、そういうこうあっちゃう、そうやられちゃうんだけどね、自分が安定してるってのが大事だから、いろんな方法があるの。こう来た時にこういうふうに後ろに入ってくる、それから来た時にこういうふうに後ろに入ってくる、で大体後ろに前に入ってくる、この手があるから前に入るんじゃなくてこっち、そしてほらこう後ろ、足が使えるんだったら足を使う、手が使えるんだったら手を使うっていう形じゃない。それで使うためにいろいろテクニックがこう当たっちゃうから、切り後ろに入ってからなんかこうにあの切るとかさ、そういうテクニックが、自分の身を守るためにテクニックがあるっていう、そういう形ね。
に考えてるの。じゃないと、まあ海藻もね、多分テクニックのことは言ってないし、指を伸ばせとも言ってないし、言ってんだったのかもしれないけどね、あの細かいこと、こういうどうやったらやっつけるかっていう、そういうテクニックに走ってないと思うのよ。自分の安全を身を守って相手が出てくるのを利用して自分が安定してるっていう、そういう形ね。でこの手嫌なのはこの手だから、足だから、そういう話ね。でいろいろテクニックがあるんだけど、まあそういうテクニック、それでこうね、来てしてこうね、こう内側入るのやりましょう。内側入るのはすごくいい稽古だから、みんなうまいしね、あのみんなこういうふうに内側入っていくと背中見せてやっちゃうの、でやられちゃうの。この手が気になるから、だからこの手使えなくしたいの、こういうふうに使えなくしたいの、これ使えなくして使えなくしたいの、いつ常に常に、それで安定していきたいの。こうやってれば安定してるんだよね、自分がねこれがこうやって入っていっちゃったらやられちゃうんだから。だからこれを使えないためにどうする、こう伸ばしてきて、おっとっと状態の時に入っちゃう。でそれちょっと稽古としてやりましょう。あのこれを伸ばしてきた方がいいよね、伸ばしてきた方が、こっち伸ばして、そしてこの手を止めるためにこういうふうに、そういうふうにちょっとねやってみましょう。あのみんなこういうふうにやりがちだから、こうやってガーッと待て、分かってきたと思った、何もいいよそういう話だからね。今ねいろいろアドバイスもらったんだけど、じゃあもう一回ね、僕はそのなんていうのかな、気にしないでとかそういうこと言ってるんですよね。でこう手こうやってやって、こうやってやったら、ここ相手気にしちゃうから、むしろうまくやろうとか思っちゃうから、この手を使わせないために気にしなければね、気にしなければ当たりっこないんだっていうふうに思ってるって思ってた方がいいんじゃないかって。でこの手と競争してこの手を止めようと思うと、ほらうわって止めたらいいの、こうやって引っ張ってで、そういうテクニックに走っちゃうからよくないんじゃないかって話。初めからこの手当たらないんだから、当たらない位置に初めから行ってんだから、ほらほらほら当たらないの。そういうふうにやった方、そういうふうに言った方がいいんじゃないか。そうじゃないと競争ね、ここで競争しちゃうことになるから、初めから当たらないんだってよ、当たらないんだよね、そういうふうに言った方がいいんじゃないかって、そういう話だから、そうあのみんなこう出したらいいとか、どうしたらいいとかって言ってるけど、初めからこれ来ないんだもん、こうやって当たるんだけど気にしなければ当たらないっていうこと、それを練習してね、こう来れば表らしいね、こう振り入ってくれば、あ気にしない練習してんだけど、気にしてるから、気にする練習しかないんだよね、あの合気道の練習ってのは。みんな気にしろってこういうふうに、ここ気にしろで、どうやってやったらいいかって言ってるけど、初めから当たらないんだから、当たらない位置もらって後ろもらって、でこういうとこ気にしないってことなので、振り返ってきたらこの手使うね、使ってくるのね、必ずこうやって入ってくれば使ってくる、使ってきた時にこの手を気づいてる、そういう形でしょ。どう、難しいな、どうしよう、こう気にしないで裏に入ってる、そうすると当たらないんだよって、絶対当たらないんだよって、そういうふうに思い込んでやった方がいいんじゃないかって。ただ気がついてるのは必要、気がついてる自分がね、もう少しやってみようかな、じゃあもう一回入って、もう一回中に入って、で気がついて、さよなら、気がついて当たらないようにさよなら、そういう感じで、まあそれでやってみましょうかね。さよならするもうできるってことね。あの気配をなくすって、このこの気配をなくすってことなの、この気配をなくすの。そして
全然気配をなくしてんの。だからさよならも自由なの。いや、つけて行ってもいいよ。気配をなくしてんの、これなくしないの、手がほらないの。だから気配を彼に感じさせたらやられちゃうの。この手使われて、足使われてやられちゃうの。だからこの時点でもう気配ないんだもん。だからこういうふうに入れるの、さよならもできるの。だ、気配をなくす練習をした方がいいんじゃないかと思うのね。だから来た時に俺は気配をなくすんだって、でさよならって自由に動くんだって、そういうことを考えてれば気配をなくす、気配なくす、こうさよならって、そういうだからどういう形でもいいから気配をなくす。何しろ気配をなくす。気配があったらやられちゃうってこと。気配を持って、こうだからぶつけないとかさ、いろいろテクニックあるんだけど、こうやって詰めない、詰めるとこれ寄り所になっちゃうから、相手のね寄り所作らないで、ほら力抜いて自分が自由に動くっていう。そうで、もう少しじゃあその気配を抜くっていう。次かん、こう内側、内側取ってさ、内側取ったら、この手を感じさせないってことね。だから気配消してんの。気配消してってのは、今はこういう方向行ってるから彼は感じてんだけど、こうやってやったら感じさせないの。こう触ってて触らなくてどうでもいいので、出ていけばこうなるよね。感じてないから。感じてると、この手をほら、この手をこう分かってるね。こう感じてないの。こうほら感じてない。それでこう出てきたら全然力いらないじゃない。で、怪我もしないよね。多分ね、こう怪我もしない。勝手に受けてるの。で、それでいろいろ回ってきて、こうね、あ、上下して、こう、いやつけにいっちゃうと体は硬くなっちゃうから、感じさせないで、こうで、こう、あと反対ですね。こうだ、全然なんていうのかな、圧力を感じて、圧力がない方がいい。こう圧力かけないで、こう同じスピードで、こう来たら、こう、あ、ちょっと失敗。同じスピードでね、こう。で、いろいろ動いてみて、一番いいのは、だから、一番難しいのは、こう入っていくの。ほら、こうあるから。こうにやって、そして、ここを感じさせないで、こうに入ってきて、こう入ってきて、ね、もしくは、こう入ってきて、こう、いろいろ動けるじゃん。こう動ける。動けるよね。動けるね。ここをなるべくこう彼に任せるっていう感じ。ここの圧力をやっつけに行かないで、こうね、そういう感じ。じゃあちょっと自由に動いて。彼みたいに取ってきてくれる人はいいの。でもやらないで。僕が勝手にこういうふうにやろうとしても彼は反応ないじゃん。できないのね。だから彼の受け身の力ってかな、受け身は攻撃っていうのが大事。攻撃だからできるの。攻撃がなくてさよならって、あ、さよならじゃねえな、いいよ、じゃあ僕みたいにさ攻撃しない人はできないの。ブラブラだから、ブラブラだから、やろうと思ったらここ寄り所になっちゃうんだからね。だから受け身の人のその攻撃心っていうのは大事。いつも攻撃してるっていう、この手を利用してこういう、この手を利用してこのね、この手を利用してこうほら利用、そしてこういうふうに入ってる。で、この手を利用してこういうふうに入ってるって、そういう形で大事。だから受け身の人、相手を選びましょうとかって言ってたんだけどさ、こうやって、あ、いや勝手にやってって言ってる人はダメな人。な、結構なな、攻撃を、だ、攻撃をしちゃう。そうだから、その時にぶつけないってことね。ぶつけ
ぶつけてるとよりどころになっちゃうから、こうよりどころになっちゃうから、よりどころ作らないで、もっと力抜いて、力抜いていくとこういうふうに入っちゃうと形で、力よりどころしてると彼のよりどころだから、ほら硬いでしょ、硬い、でも攻撃してんだよ、そういう形ね。そういう練習だと思う。だからあ、攻撃を彼ね、攻撃をしてくる。攻撃してくる。で攻撃をしてきて、来た時に、うまいね。そういうね、うまいんだけどね。それがお互いの稽古だと思います。あんまりこういうふうにだから死なないのね。死なない。やらない。これ攻撃しないで。しないでよ。この手をやっつけんじゃなくて、本当は攻撃してくる手をやっつける。こういうふうに関係ない。っていうふうにやった方がいいんじゃないな。だから受け身の人は必ず攻撃してきて、それをこうね、そう。それを自分の、だから優先順位は自分の安全、自分の安全って、さよならって。そういう感じね、うまいね、そういう感じね、そういう感じでこうやってこうやりましょうって、で自由に動く練習ってことなんだけど、あと5分間じゃあ自由に動いて、お互いにね、そういうことを分かってもらって、攻撃をしながら相手取りに行く、攻撃の意図を持ってやるっていう、それに付き合わない、付き合うとよりどころ自分で作っちゃうから、よりどころ作らないように、なるべく抜いてってかな、でお互いにやったらいいんじゃないかなと思います。終わりましょう。いろいろ原理があってね、例えばさ、今言ったなんだけど、近い方がいいのよ、近い方がと体重が使えるとかさ、遠くだとできないの、力抜けてりゃできるのかもしれないけど、足が動くでしょ、手は動く、手もまあ止められちゃってるんだけど、手から動かさないで足が先に、で近い、なんていうのかな、コツだから、コツたくさん稽古しないとあれなんだけど、手でやらないで、手は抜いてんだけど近いの、それコツってのは、それ原理だからね、近いっていうの、遠くではもうできないの、もう近いの、近いからできるの、ほら近いの、ほら、なるべく近づいちゃってるの、ごめん、近づいちゃってるの、だから遠くじゃできないってこと、遠くじゃはやるっけないんだから、じゃあこうやって近いの、重心に近いからまっすぐでもできる、こういうに近い、こう離れてない、ここ全然いいんだよね、やられちゃう場合もあるけど近いってことね、それからそういう原理いろいろあるから、外出さないとかいろいろあるんだけど、真ん中で自分の中心だと相手は、そういう話、そういう原理、稽古やってるうちにだんだんと身についてくると思うから、近いのね、こう離れてやるんじゃなくて近い、それから中心ずらしてんだったら中心が真ん中、そういう感じね、そういう感じだと思います。じゃあ終わりましょう。ありがとうございました。じゃあ正面に礼して。